んにちは、ダディハートです。そうですね、これマイクの調子がまだ悪いと思うんですけど、とりあえずこの状態でいきたいと思います。ゴー、昼ちょっと前までは曇ってたんですけど、まあ朝はね、8時頃は雨降ってました。9時頃は曇ってました。で、10時過ぎになったらね、一気に晴れましたね。はい。台風一過ってやつですか？でも風はすごい。はい。今風すごい。うわ、生物がねえぞいやいやいや、バイクが斜めにいます。はい。いや、めちゃくちゃ踊ってるんですけど、ほら。こっちおいでおいでってやってますよ。いや、いけないよね。向こうから見てるから逆だよね。こっち飛ばされますよね。ゴー。うわー、すごい。うわー、すごい。うわー。うわーいや、アクセル全開で、55キロ近くですね。なんじゃそら。全開ですよ、これ。後ろからトラックが迫ってきてる。すいません、申し訳ないですけど。全開で走ってるんですよ、これでも。スピードは出ねえし、バイクは揺れるし。うわぁ、多分風の音がすごくて、声取れてないかもしれないですね。いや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 。大型トラックが後ろにくっつかしめました。しょうがないじゃないですか。この台風の風がすごいんですから。こんだけ出ねえの。うわ、前の遅いトラック。いいっすね。こういう時はあれですよね。もう助けになりますね。俺が遅いんじゃなくてトラックが遅いんだよって。もう、やったー。ここ、あれですよ。川とか水じゃないんですよ、ここは。普通にへっこんだ芝生なんですよ。池になってます。はい。ゴー。ゴー。